これかな。あ、配信かわいい。配信中に初めてくしゃみをしたぞ。あー、マジ、うん、いい、助かった今。命が。そうなの？あ今の最高のくしゃみがアーカイブに残ります。くしゃみが出そうです。くしゃみしたんで積もりました。ありがとうございます。ではオッケー、まるくしゃみ助かる、ありがとう。めちゃすごい精神衛生がよくありました。はあごめん、ちょっとくしゃみごめん、くしゃみが出たねえ。もぐもぐも人間のも大好きだからね。ゴジラも可愛かった。